6分でわかる高天神城の戦い。1、長篠設楽が原の戦いで敗北した武田勝頼は体勢を大きく立て直さざるを得ませんでした。その隙に徳川家康は東東美国を手中に収めるべく動きます。1575年6月、徳川軍は二俣城と乾城を攻撃して奪還。8月には諏訪原城を攻撃してこちらも奪還。勢いに乗った徳川軍は9月に小山城を攻撃します。ところが勝頼が2万の援軍を向かわせたため奪還を諦め撤退しました。小山城を守ったとはいえ、東東美国の武田軍の城は小山城と高天神城の2つとなってしまいました。しかも高天神城は東海道から南に向かう街道に目を光らすことができる超重要な城です。武田も徳川もこの城を是か非でも手中に収めたかったのです。そこで武田軍は小山城と高天神城の間に補給の拠点として相良城を築きました。対して徳川軍は高天神城の近くに横須賀城を築いて高天神城攻めの拠点にしました。